皆さんおはようございます。おはようございます。 BSS 山陰放送アナウンサーの橋本浩介と申します。この後10時からスタートいたします。この後テストでございますが、もうお客様入っていただいて結構ですので、10時からスタートですが、どうぞ皆さん中にお入りください。この後琴ノ葉作品原画展、おそらく家族応援イベント、島根おそらく応援物価がスタートいたします。今日はお客様もいいお天気になりまして、この後夕方にかけてゆっくり楽しんでいきましょう。あそこにはピークをしているフリーレンジャーもいますし、そして縁日もありまして、この後ゆっくり楽しんでいきましょう。ではまずはですね、このフェスタの主催者であります島根県の天候基地名称で建てた少子化対策推進室の大原俊室長からご挨拶をお願いします。大原さん、どうぞステージへ。皆さんおはようございます。本日は島根県の天候基地でこのフェスティバル、今年初めて実施するんですけども、とても楽しみでしたけども、かつ、子供の原画展、それと、今日の特製品と、最低限の中心にした日本だけということでやりますので、ぜひ、この後、ステージ、そしてまた、お会いできればと思います。それと、花子のですね、地下で、日本の原画展やってますので、ぜひ、そちらの方も楽しみにやりたいと思います。大変ちょっと心配ですけれども、大丈夫だと思います。今日はお子様、それから、子育てをしておられるお子様方に、もう一回一日楽しんでいただきたいと思います。どうぞ最後まで、伝えていただきます。今日はよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。島根県健康福祉部の郷原俊室長でした。今ありましたけれども、地下の価格、子育てに関して、どの地下をお願いしたい。その作品も30分間 DVD 上映がありますので、あれ随時放送されるんですね。繰り返しですから、タイミングに行ってますですね、30分間それ見てもらって、みんな見てもらって、またこの地上でですね、楽しんでいただきたいと思います。またステージに向かって右側には今日たくさんのブースもありまして、随時このステージからもブースの様子を変えていきたいと思っています。楽しんでいきましょう。アンパンマンもあります。お子さんも続々と来ていただきたいと思っています。そして、島根っ子も登場。手を振ってますね。待ってます、この後。お子さんもぜひ島根っ子と一緒に遊んでください。この後。
子育て応援フェスタにお越しの皆さん、こんにちは、ことのはです。イエーイ、盛り上がってますか、楽しんでますか。イエーイ、今日はねステージイベントも盛りだくさんになっていて、もうねステージから見るとゆるキャラたちもたくさんいますね。いろいろなブースもありますので、ぜひ皆さん今日は最後まで楽しんでいってください。そして私たちも短い時間ですが精一杯盛り上げていきたいと思いますので、どうぞ皆さんお付き合いください。よろしくお願いします。はい、それではね、もう皆さんステージ横を見てチラチラと、あ、来るのかな来るのかなという感じですが、ここでね大人気のゆるキャラ島根っ子とのコラボステージをお届けします。それではお呼びしたいと思います。島根っ子、島根っ子の登場です。あ、お、島根っ子ダンサーが、島根っ子いける、いける、よー、すごい上手だね、上手だね、島根っ子の登場です。ねえ、皆さん拍手でお迎えください。ね、島根っ子大人気だね、かわいいな。今この流れてる曲、島根っ子の歌はですね、私たちことのはが作詞作曲歌を作りました。そして今日はね、島根っ子もこの会場に来て一緒に盛り上げてくれるということで、ここでコラボステージをお届けします。島根っ子のダンス踊れる子いるかな、ダンス踊れる子いるかしら。あ、ありがとう、一緒に踊ってね。もう赤い帽子が可愛いね、島根っ子ね。それでは一緒にね、みんなと踊りたいと思います。島根っ子も準備 OK? OK? ちょっと待ってね。はい、それでは島根っ子とお届けします。聞いてください、島根っ子の歌。島根、島根、島根っ子、島根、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 島根、島根っ子、島根、島根、島根っ
島根っ子でした。島根っ子ありがとう、ありがとうね。降りれるの、あ、すごい、ジャンプもできるんだね。ありがとうございます。島根っ子ね、ありがとう。もう大人気この島根っ子。今日のね、今日じゃないね、今年のゆるキャラグランプリにも出場していて、なんと1600体以上の中から今現在7位なんですよ。7位。でも1位目指してますからね。投票が、10月の20日までなんです。ということはあと8日で1になるためには皆さんの力が必要です。1日ワンクリックできますので、皆さん投票してください。よろしくお願いします。はあ、一緒に応援していきましょう。あ、私も出たかったな。ゆるキャラ、私もゆるキャラグランプリ出たかったな。え、気持ち悪い。え、ゆるキャラ、これこんなゆるキャラ、私も出たかったんだよ。出れるわけないでしょ。出れるわけないでしょ。エントリーしたんだけどね。出れる、これで。ちょっと予選落ちだったんだよね。いやいや、クオリティが低すぎて、ちょっとこれは無理でしょ。でも、うん、島根っ子ね、私の大親友の島根っ子が片思いだよ。だからみんな一票よろしくだにゃ。いやいやいや、あの、全然入ってこないから、その言葉、この顔に言われても入ってこないから。ちょっともう、いるし、このゆるキャラ持った人いるし、ちょっと見える？ちょっとゆるキャラの、何これ、ゆかちゃんっていうの、これ。ありがとう。一人だけいたよ。よかったね。来年はエントリーできるように頑張るからね。みんな応援よろしくお願いします。いや、島根っ子の応援しろよ。なんでなんでこれ自分の押しちゃったの、押しちゃったの、これ。それとね、それと、うん、それとね、あ、首回るんだ。先月、琴ノ葉、ファーストアルバムを発売しました。あ、みんな、後から販売するから買ってね。いやなんでちょっと芦田愛菜ちゃん入ってるの。よろしくお願いします。買ってね。勝手に言って、そんな分かりづらいから、宣伝なんだね、これね。あ、戻すんだね。ちょっと気持ち悪い。ありがとう。気持ち悪いわ、これ。ちょっとドン引きだよ、みんな。帰るんだね。いや、すごいですね。